皆様こんにちは。奈良観光コンシェルジュの松原です。今回はアスカハーフマラソンをテーマに進めていきたいと思います。今回のゲストはアスカハーフマラソン実行委員会事務局の沖野さんです、はい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、私実はアスカハーフマラソンの映像担当をやっておりまして、で大会が始まる以前から関わらせていただいておるんですけれども、アスカハーフマラソンの概要をちょっと説明していただけますでしょうか。はい、アスカハーフマラソンはですね、2023年の3月12日に第2回大会を迎えます。歴史資産が豊富な土地を走るというのをテーマにですね、今年で第2回大会を迎えることになっております。規模としましては3000人を定員としまして、はい、今年ももう来月になるんですが、アスカ人が走った歴史あふれる場所を、うん、しっかり走っていただきたいなということで考えております。おお、その定員が3000名ということなんですけれども、はい、まさか満員で。いやもうおかげさまでなんとか、もう今年はどの大会も本当にコロナもあって苦戦はしていたんですけれども、はい、本当に皆さん興味持っていただきまして、もう、定員に近い、ほぼほぼ定員と言っても過言ではないほど の多くの方に今年も来ていただけるということになっております。これは素晴らしいですね。はい、はい、でアスカハーフマラソンの大会がその始まった経緯といいますかね、北は奈良マラソンとか、はい、大きな大会ありますけれども、はい、アスカハーフマラソンってまだ2年目ということですけどね。そうですね、はい、まだまだ若い大会ではあるんですけれども、本当に奈良マラソンさんにもよくしていただいて、兄弟だというふうに言っていただいて、いろんなノウハウでやったりとか、本当に助けていただきながらこの大会を、準備進めているところでございます。アスカと言いましたら世界遺産も登録を目指して、ね、はい、いらっしゃると思うんですけれども、はい、その辺も絡めてということですかね。そうですね、アスカ村はですね、アスカ藤原のキュートとその関連資産群として、世界遺産登録を目指しておりまして、今回のアスカハーフマラソンでもですね、半分以上の構成資産を巡るような、コース設定となっております。はい、私、初回から携わらせていただいておるんですけれども、1回目がもうコロナの影響でオンラインみたいなことで開催しまして、はい、で去年ですね、それが第1回目っていう風になるんですかね。そうですね、オンラインの時はまあ第0回大会という風な言い方をして、前回が本当にちゃんとコースを使って走った第1回大会で、今年はその第2回目ということになっております。はい、で1回目私行きましたけれども、あれは無観客になるんですか。そうですね、もうランナーの方のみお越しくださいということでご協力をいただいて、もう昨年はコロナ対策もしっかりとということで、いろんな制限も設けながら実施をしたんですけれども、今年は、飲食イベント、ステージイベント等もしっかりと盛り上げてやっていきたいなと思っておりまして、アスカ村内以外の、いろんなお店さんにも、ご出店いただくと。はい、なんか聞いた話によりますと、アスカハーフマラソンと同時開催で他のイベントも重なっているというふうに聞いたんですけれども、はい、今年はですね、日本遺産のでもあります、竹の内街道横王子大道祭り、街道祭りというイベントも、同時開催で行うこととなっておりまして、そこでですね、いろんなトークセッションであったりとか、アスカハーフマラソンとのコラボの、大抽選会なんかもしようということで、準備しております。おお、そしたらそのイベントの情報とかで、はい、アスカハーフマラソンの情報っていうのは、ホームページとか見れば。そうですね、大会公式ホームページで大方の情報は載せておりまして、あとはツイッターを中心にですね、日々の準備の様子であったりとか進み具合っていうのは、なるべくこまめに発信したいなというふうに思っておりますので、ぜひツイッターの方も見ていただけたらなと思っています。わかりました。で次はコースのちょっと概要を説明していただきたいんですけど、なんかコース走ってる時に見どころとか、はい、他のハーフマラソンと違う見どころみたいなのはありますか。はい、コースの特徴、もちろんそのいろんな歴史資産を巡るというのは一番の特徴ではあるんですけれども、さらに特徴的なのがかなり高低差が激しくてですね、もうこの大会は絶対に記録は狙えないぞと、もう誰もがそのように言われるようなハードなコースではありますので、はい、そこも本当に景観が守られてきたアスカだからこそ作れるコースであったりとか見れる景色というのがあると思いますので、この大会は記録は狙わずにアスカを堪能するということに重きを置いてご参加いただけるとよろしいかなと思っております。はい、ゲストの方もお呼びして、はい、去年も川内優輝さん、はい、来ていただいたりしたと思うんですけれども、はい、今回は、はい、昨年と同じくですね、川内優輝さんとエリック・ワイナイナさんと、
内藤大輔さんと、尾崎真理さん、同じく、昨年に引き続き、はい、スペシャルゲストとして来ていただきまして、今年はですね加えて、アテネオリンピック7位入賞もされました、坂本直子さんにも、ゲストランナーとして参加いただくというところと、はい、あとはイベントの、メインパーソナリティでは、アナウンサーの三代沢康さんにもご協力いただけるということで、はい、大変、はいはい、豪華な、はい、豪華な、はい、手前味噌ではございますが大変豪華なゲストに来ていただける大会になっております。はい、じゃあたくさんの方が盛り上げていただいて、飛鳥ハーフマラソンをということですね。そうですね、特に川内優輝さんはですね、まあ、どの大会もそうなんですけれども、はい、本気で走るというのがこの川内優輝さんのスタイルということで、はい、本当にトップでこのハードなコースを走っていただいて、観客の皆様もきっと川内優輝さんの走りを見てびっくりされて感動していただけるんじゃないかなと思っております。またエリック・ワイナイナさんもですね、一番最後尾からどんどんみんなごぼう抜きしていってこう肩を叩くというのを、どの大会でもそうですがしていただいてて、昨年も大変飛鳥ハーフマラソンでもご好評いただいた、ところであります。はいはい、そうしましたらもう申し込みも終わってて、もう大会も来月ということで、はいね、控えておりますけれども、一般のお客様も、まあ、そうやって街道祭りとかにいらっしゃって、はいはい、ぜひ盛り上げていただければと思います。はい、はい、ありがとうございます。はい、いろんな話を聞いていきましたけれども、沖野さんありがとうございました。はい、ありがとうございます。何か最後に、まあ、視聴者様に一言ありますか。はい、アスカハーフマラソンというところを通してですね、ぜひアスカ村というところを知っていただきまして、本当にアスカ村っていうのは一言ではこう表せないぐらい、いろんなもう歴史もそうですし風景もそうですし、はい、もう深掘りすればするほどいろんな楽しめるところがあると思いますので、また来ていただいていろんなところを巡っていただいて、飛鳥時代、飛鳥村、今の時代につながるいろんなことがあるんだなというのを知っていただく機会になればなというふうに思っておりますので、ぜひ何度も繰り返し飛鳥村を訪れていただけたら嬉しいなというふうに思っております。はい、ありがとうございます。ということで、視聴者の方ももしお時間がありましたら、イベントにまた来年の飛鳥ハーフマラソンに参加していただければと思います。はい、では本日はありがとうございました。ありがとうございました。